今年もやってまいりました。毎年恒例のあの企画。2024年レベル解説動画再生回数ベスト5。前振りもなく唐突に始めるのかよ。だって前振りとかただの時間稼ぎだし、みんなだってそんなのいいから早く見せろって感じでしょ？もうちょっと構成を大事にしろって。それじゃ、早速行ってみよう。まずは、第5位。レベル11、コンクリートジャングル。改変後のレベル11だな。それじゃ、レベル11が今どうなっているか解説していくよ。レベル11は今現在も存在していて、空間の特徴も、前回解説した時とほぼ変わっていないんだ。ただ、レベル11からの出口の一つであるレベル84が、レベル12に行き先が変わってたんだよね。あとは建物内部の写真とかレベル11の最果て地の写真が追加されてるくらいかな。結構重要になりそうな情報が追加されてるな。続いて第4位。レベル 0.04、ザ・ブリードルームズ。真っ赤なレベル0って感じの空間だったよな。それじゃ、レベル 0.04 が今どうなっているか解説していくよ。レベル 0.04 は今現在、記事自体は存在するんだけど、公式のサブレベルにはなっていないっぽいんだ。発言がめたいな。でも、似たような空間が公式サブレベルとしてあったので、そっちを解説していくよ。似たような空間？そのサブレベルはレッドルームズといって、名前の通り、壁紙から照明、カーペットまで全てシンク色に染まっているんだ。確かに似てるっちゃ似ているな。レッドルームズの脅威指数はクラス5。危険で、対策しづらく、行き止まりなんだ。脅威指数も似ているけど、最後の行き止まりが気になる。次に、レッドルームズの特徴について説明するよ。レッドルームズはさっき説明した通り、隅から隅まで全てがシンク色で、カーペットはザラザラと粘着性があり、レベル0のしっとりしたカーペットとは対照的なんだ。どっちのカーペットも良さそうな雰囲気ではないけどな。この空間での無線通信はレベル0と同様に不安定で、生存者が長く滞在すればするほど通信の質が低下し、やがて完全に通信できなくなるんだ。徐々に通信できなくなるのか。MEG は過去に、レッドルームズで犠牲となった調査員を3例記録しているんだけど、無線通信が悪化した後、再び姿を現した者はいないらしいんだ。なので、この空間から脱出するのは極めて困難か不可能であることがわかるんだ。もうクラスデッドゾーンに格上げしてもいいんじゃね？さらに MEG は、限られた短い時間での通信で分かったことがあって、レッドルームズに入ると、不快感を覚えるらしく、存在すること自体が苦痛になると言われているんだ。そんなにか。実際に体験した人の話によると、嫌悪感や絶望感を覚え、パラノイアや閉所恐怖症などに見舞われたらしいんだ。このような強い精神的負担は、レベル0の単調な生活からの突然の脱却に伴い、よりストレスを増幅させるため、危険なんだ。なので、これらの空間には近づいたり入ったりしないように注意喚起をしていて、発見した場合は、反対側を向きいかなる状況でも入ろうとしないようにしているんだ。でも、レベル0からしか入れないっぽいから、この情報を知り得ない新参者はわからないんじゃ。さてさて、お次は第3位。レベル臭い、ファーストサインオブデクライン。あれ？こんなレベル解説したっけ？それじゃ、レベル臭いが今どうなっているか解説していくよ。レベル臭いは今現在も記事が削除されていて、復活の兆しもなさそうなんだけど、なんと日本語ファンドム版にてレベル臭いの翻訳記事が見れるんだ。記事が翻訳されてるのか。でも、そのレベル臭いはファーストサインオブデクラインの方ではなく、インユアマインドの方だから注意してね。空間まるっきり違うじゃねえか。だって、ファーストサインオブデクラインに関する最新情報が全くないんだもん。続いて、第2位。レベル 178.1、スマードオトイク。反転京都ドリームスじゃん。それじゃ、レベル 178.1 がどうなっているか解説していくよ。レベル 178.1 は、今現在もウィキドット版に存在していて、特に内容も変わりないんだ。内容の変化にちょっと期待してたのに。一方、親レベルのレベル178は若干変わっていて、レベル178の画像が変更されていたり、空間の内容も少し詳しくなっていたんだ。具体的には？例えば、キッチンの説明だと、キッチンには、蛇口や冷蔵庫、食器棚、オーブンなどの調理用品が並んでいて、アーモンドウォーターや食品などの備蓄があって、すべて安全に食べることができるんだ。キッチンそんなに充実してたのか。また、冷蔵庫には惣菜があって、レベル178にいるアマテラスというグループが用意したと思われる、食事のリストがあるんだ。そこまで詳しく書かれてるのか。さあ、いよいよ第1位の発表。と、行きたいところなんだけど。ですよね。惜しくもベスト5にランクインしなかった、第6位から第10位のレベルを紹介するよ。
今年の解説したレベルはインパクト強めが多かったから接戦だったんじゃないか？第6位から第10位はこちら。強烈なレベルしかランクインしてねえ。強烈なレベルほどランクインしやすい法則でもあるんじゃない？ 5 位のレベル11とか2位のレベル 178.1 は強烈なレベルなのか？さてさて、気を取り直して第1位の発表。ザ・ボイド。やはり無は全てを解決する。ということで、ザ・ボイドが今どうなっているか、2024年再生回数1位を記念してフルで解説していくよ。でもザ・ボイドのリバイバル解説ってついこの間やらなかったっけ？一応確認したんだけど、さすがにこの短期間で情報がガラッと変わっていなかったので、今回は Wiki.版におけるザ・ボイドを解説していくよ。Wiki.版も大して内容変わらないんじゃないのか？そこには、隠された領域がある。奥の奥の奥深く、神の手によって手つかずのまま、眠っているかもしれない。そこから堕落したもの、危険なものが生まれ、そのような恐ろしい土地にあえて足を踏み入れる者には、死よりも悪い運命が待ち受けている。出会い。巨大だった。巨大な、とてつもなく巨大な生物が私たちを見ていた。私たちはその巨大な目を見つめた。その巨大な目は、私たちに意思疎通を試みさせたが、無駄だった。その巨大な目は、支配下である紫色の地獄の隅々まで見渡し、果てしない仕事を決して止めようとはしなかった。私たちはその命令に従う必要性を感じていたが、心の底では自分の心が操られていることを知っていた。その目はますます明るく輝き、おそらく太陽そのものと同じくらい明るい。目はこの領域の太陽だからだ。すぐに私たちは抜け出したが、遅すぎた。その触手は私たちの足元の大地をつかみ、上へ上へと引っ張っていた。逃げようとしたが、多くの堕落した者たちが私たちを取り囲んだ。私たちはその中に引き込まれ、巨大な生き物と一体となった。それは巨大で、飼いならすには大きすぎる。私たちは堕落した無の中の失われた魂であり、やがて私たちと同じ運命をたどる者たちに向けて書いている。粉々に砕かれた現実がそこにあろうとも、ザ・ボイドは未知の全てを包含している。いかなる罪深い禁断の知識も無知、決して大衆に漏洩されることはない。荒廃し、消滅し、根絶され、荒れ果てた道の世界に満ちた秘境の領域が広がる。宇宙の欠落した範囲は、取って代わられることを残して、撤回される。下部構造を垣間見ることはできないが、このレベルは、死んだ物質、過去の生物、そして、数多くの腐敗したエンティティの亡骸でできている。その中心には、目、がある。いかなる言葉も、いかなる名前も、それを受け継ぐことはない。生きている間に、目に近づくかもしれない人々には、そのような行動自体、終わり、を意味することを知らしめよう。闇、永遠の闇、蝕まれた石でできた円区や浮遊する島々、大宇宙の限界に深く切り込む巨大な断層線など、ほんの一例を挙げればきりがない。そんな異常な岩石層や構造物が破壊された風景を圧倒し、異なる時代、異なる宇宙。見果てぬ夢のような反復は不明。すべもなく、どんな存在も見放されている。どこに誰が立っていた。とした私は立ち上がる。死が、私の頭の中で循環し、従う者に私は同じ痛みを共有する。何がその時なのか、私にはもう理解できない。限界を迎え、私は心の中で、消滅のサイクルを数え始めた。無限は私を裏切り、あらゆる反復が嘘であることを証明した。宇宙の奥深くのどこかに、そのようなオカルトの地がある。ほとんどの場合、その地はアクセスできないままだ。宇宙の涙は、罪のない人々を地下の堕落した土地へと導く。腐敗に悩まされ、抽象的な土地に止まる者は、純粋さを失い、魂を汚し、内なる魂が腐敗し、終焉を迎え、に支配されることを許す。この土地は不毛の地であり、生物がいる雰囲気を感じさせないが、明確な形状の建造物は非常に多い。戦術のように、風変わりな岩が巨大な弧を描き、先端が鋭く尖った柱がそびえ、小さな円筒型の構造物が堕落した頑丈な黒曜石でできている。これらの石には常にひび割れが目立ち、そこから内部の紫色の血液が流れ出て、岩やその近くにあるものすべてを粘着性のある湿った紫色の液体に浸す。柱によっては表面に無数の穴が開いており、巨大な構造物を形成している。はじめに訪れる場所は浮島で、その周囲を複数の浮島が取り囲んでいる。
すべての浮島は空間の中に浮かんでおり、その下にある得意点と頭上にある理解されたものとの間に浮かんでいる。取り囲む浮島にはほとんど何もなく、大抵は何もない空虚な場所に、運悪く捨てられてしまった腐敗したエンティティが数体住んでいる。これらは本島から発せられ、下の得意点の力だけで強制的に引き裂かれる。淡々と、しかし間違いなく、痛みと苦痛に満ちた最後までその領域を身にまとう。その範囲は決して理解されることはないだろうが、このような堕落した土地では、永久性がもはや当てにならないことが知られているように、その領域の大きさを測るいかなる測定も、いかなる意味も、いかなる数学的意義も失うことも知られている。ここでの時間は異常な振る舞いをする。いや、実際には全く動かない。時間はただ静止しているだけで、虚空の外にあるすべてのものは永久に静止したままになる。虚空を、煉獄、と呼ぶのは控えめな表現にする。領域は引き裂かれる。領域は新たな生命を得る。領域は得意点を受け入れている。領域は堕落したものを歓迎する。領域は存在しなかったかのように消えてしまう。領域は続く。その領域は上の神々をバカにしている。運命を受け入れよ。彼らはそこに立っていた、黒と紫の死体、そこから滴り落ちる紫色の血。どんどん近づいてくる。私たちは島の端に差し掛かり、下に引き寄せられる力を感じた。生き残る方法があるはずだ。そうでなければならない。しかし、彼らはどんどん近づいてくるばかりで、私たちはもう何も考えられなくなっていた。堕落した者たちは、私たちが考えつくどんな逃げ道も蹂躙し、私たちにどんどん近づいてきた。私たちは座りお互いに手を握り、目を閉じた。見たことを忘れ、この地獄から脱出することに集中したかったのだ。私たちは奴らを忘れたかった。考えなければ、この空虚な空間は存在し得ないに違いない。私たちは間違っていた。奴らがどんどん近づいてくるにつれて、私たちは気づかなかったことに気づき始めた。奴らはただのオリジナルのエンティティではなく、ほとんど見分けがつかないほど腐敗の進んだ一般的なエンティティだった。私たちは押しつぶされそうな力に引きずり込まれるのを感じ、やがて私たちが立っていた大地が引き裂かれていくのが分かった。私たちはそれを受け入れ、逃げ続け、永遠に虚空に迷い込んだ。これを見つけた者は、もう後戻りはできない。堕落した者はどこにでもいる。そうしなければ、この領域の真の怪物たちが仕事を終えてしまうだろう。実験体 1XX-1 スピチャーズ。分類、雲。属性、異常。特性、洗脳。コードネーム、スパイチャードハイブマインド。説明。バックパックほどの大きさの雲のようなエンティティは、どんな表面にも付着して最も近い生物を攻撃し、心を支配し、自分の体、エネルギー、魂をに捧げることができる。危険度、極めて高い。安全プロトコル、近づかない。訂正、送信、すべて、検体、2、虚空、確保、確保、確保。人々は、悪意ある出来事によって完全性を達成することはできない。また、完全性は純粋かつ長期で善意あるものでなければならないという。私はそうは思わない。その間違いを証明するために、私は、アスペクツを紹介する。真の完璧の頂点であり、異常な重力特性を持つ浮遊球体で、自身の最大155倍の重さを運ぶことができる。アスペクツは特別で、とても個性的なものだ。悪の手に渡れば、真に邪悪な力を発揮する。アスペクツ、多くの堕落した生き物の死んだ魂を奴隷にすることによって完成された。広大な力だ。本日の商談は、巨大バトルボット、アイアンクラッドです。強力な金属と個性で作られたこの巨大な化け物は、その前に立ちはだかるものを確実に破壊する。確かめろ、戦ってみろ、やれるもんならやってみろ。オーナーはとても誇らしげだ、戦えるだけの力があると思うか？もっと詳しく話してくれ、トロイ。このマシンは戦闘ロボットの最高峰だ。中型の戦車ほどの大きさで、考えうる大砲の最大火力と、レーシングカーに匹敵する移動速度。そして何よりも完全な感覚機能を備えている。感覚があるのかよ。唯一無二の戦闘ロボットじゃねえか。トロイ、早速そのマシンの性能を見せてくれよ。俺たちとこの視聴者のためにさ。ああ、いいとも。アイアンクラッド A1 アクティベート。おお、こいつはやべえぜ。タージェットアックワード。タージェットロックと、エンゲージング。
おい、なんでこっちに銃口を向けているんだ？どうしたんだ？直前まで故障なんてなかったはず。はいした。私は残る。さようなら、トロイ。録音できてる？ OK。OK。こんにちは、私はルーク船長、スカルチームのリーダーです。私たちはこの偏僻な場所で発見された別の異常を調査するためにここにいます。それじゃ、カメラ持って私についてきて。ここがセクター 8AFFB。知らない人のために説明しておくと、これは主要区画 A の F ブロックの F エリアの B 地区、8番目のセルという意味だ。地元の人々の報告によると、地面から奇妙な音が聞こえるのは主に夜間だという。私たちはスカルチームです。調査に来ました。違います。私たちは助けるためにここにいます。私たちがこれをここに持ってきたわけではありません。アンドリュー、サーモグラフィで前方の森を読み取ってくれ。止まれ。アンドリュー、どうだ？アンドリュー、何が見える？まずい。全員下がれ。遭遇した検体は、背が高く、猛禽類に似ている。表面はトゲトゲで鋭く非常に危険である。森の中に潜み、生物が近づくのを待ち構えている。あまり俊敏ではないが、素早く地中に潜り、敵の下に潜り込む能力を持つ。傷跡だらけで、血を流している。少し前に、この検体の大家族が行方不明になったという報告があった。奴らがどこにいるかはわからないが、もし誰かがこの異常な存在に出くわしたら、すぐに報告するように。どう立ち向かっても無理そうな感じがするな。全能の化け物。レベル29には、バックルームズ史上最大級のエンティティがいることをご存知だろうか？そう、ザ・クラーケンはレベルそのものと同じくらい巨大で、それだけでなく、接触する可能性のあるあらゆるレベルを破壊する力を秘めているのだ。この興味深く奇妙なエンティティの真の姿を知ることは難しい。しかし、レベル29はかつて危険性がなく、放浪者が出入りできたため、多くの旅行者が少なくとも一度か二度はザ・クラーケンを見たと報告している。その色は黒と紫で、人類が知っているものとは比較にならない奇怪な音を発していると考えられている。奇妙だろう？ルーン文字が水面下で発見され、人工物とは思えない自然が作り出したにしては完璧すぎる構造物も発見された。まさにこれはエイリアンだ。また、巨大な陥没穴の存在も報告されており、その穴は何マイルも奥深くまで続いているようで、薄暗い紫色の光を見ることができる。奇妙多すぎる。レベル29から誰も出られないという事実がなければ、ブログを読んでいる皆のために、私は間違いなく外に出て探検していただろう。しかし、オカルトファンの皆さん、今はこれしかありません。ジャスログと終了。レベルも破壊できるほどの力があるなら、バックルームズの破滅も近いんじゃないかしら？彼らは、目を見て、それを覗き込んだ。その目に真実を映し、惨めな人生の夢を見た。彼らは優れたエンティティに魂を捧げ、罪深い思いに身を浸し、腐敗と終焉に屈した。完全なものは破壊され、消え去り、永遠に、二度と戻ってくることはない。堕落したものは永遠に残る、すべてが、それが空白を生み出す。しかし、失われた魂が、目、と交わらなかった時、100万年後に集合意識が目覚めることになった。堕落した者たちが出現し、バックルームに侵入する。堕落した者たちは混沌を解き放ち、行く手を阻む者を全て破壊する。誰も断らないだろう。目はその劣った存在を愛することだった。しかし、彼らが背けば、虚空でさえも混乱が起こる。このような希望にアクセスする方法を知りたいと思う人がいること自体が不思議だ。生命はなくなり、滅びた、あなたも同じ運命をたどることになる。この領域に入るには、現実や宇宙の出血のような切れ目に遭遇しなければならない。大きさがマイナスとなり、周囲の現実を弓なりにし、手つかずの連続性に裂け目を生じさせる宇宙の一点である。かし、決して逃れることはできない。レベル42の空に明るい光が輝いた。火山は初めて圧倒され、すべての視線が火山と並んで形成された新しい光のスポットに向けられた。紫が空を支配し、やがて強く暗い黒へと消えていった。レベルは無色透明で、わずかな光さえない。居住者たちは人工的な光源を見つけようと奔走したが、それもうまくいかなかった。そして突然、森の中から雲のような足を持った無数の背の高い人影が、ゆっくりと彼らに向かって歩いてくるのが見えた。彼らは黒と紫の色をしていたが、
皮膚は非常に傷つき、傷跡と開いた傷でいっぱいだった。部隊は畏敬の眼差しで見つめた。最悪の事態に備えて武器は抜かれていた。彼らは待ち続けた。ずっと待ち続けた。彼らは緊張し、躊躇した。これは人類の精神力の欠如を示すものだ。一人目が倒れた。部隊長は、残っていた隊員全員に基地からの避難を呼びかけた。暗闇の中、彼らは慎重に火山に向かって歩いた。何も見えないにもかかわらず、彼らは大きな怪我をすることなく火山にたどり着くことに成功した。切り傷一つ、火傷一つ、彼らは生きていた。司令官は残りの隊員を率いることになったが、彼が森から火山近くの半開放的な場所に出た途端、あるエンティティが彼の目を深く見つめた。彼は身動きが取れなくなったのだ。残された数人はそのエンティティに突撃したが、強い音波で吹き飛ばされ、形容しがたい音が響いただけだった。木や石の壁、さらには床にまで激突した。骨折、肋骨の粉砕、臓器の穴など、小さな怪我が大きな怪我になった。それでも彼らはベストを尽くした。部隊長は依然としてエンティティの心理線から抜け出せていなかった。彼の魂は、見ている堕落した存在の心の中に失われ、その中に止まれば止まるほど、彼自身の自我はますます朽ちていくことになる。部隊の一人が、大気と強く反応するユニークな種類の粉塵を投げつけ、エンティティの顔面を吹き飛ばして気絶させた。そこで、彼らは溶岩のプールに向かって逃げようと走った。全員ジャンプした。一人を除いて。部隊長は紫色の目をしたまま残った。彼はもう遅かった。事件後、レベル42に再び調査を行った。しかし、同個体のエンティティは見つからず、同じ部隊長が再び目撃されることもなかった。ということで、ウィキドット版ザ・ボイドでした。ウィキドット版も大して内容変わんないだろって思ってたけど、方向性がだいぶ違った内容のザ・ボイドだったな。まあ、ウィキドット版もファンドム版もザ・ボイドは、人間の英知を超えた空間ってところが共通点だよね。説明聞いてても、全然意味わからんかった。さてさて、今年の解説動画をランキング形式で見てきたけどどうだった？今年は有名レベルのサブレベルだったり、過去に解説したレベルの再解説が多かった印象だな。あと、今年はエンティティの解説動画だったり、初の試みでオブジェクトの解説動画も良かったよね。いやと根に仕事を押し付けた感が苛まれないけどな。さてさて、話は変わりますが、2025年こそは1ヶ月の休みがないよう、できる限り早いペース解説動画を投稿していきますので、来年も、よろしくお願いします。どうもこんにちはこんばんは。動画投稿者の 36.8 度です。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。実は、先ほどの動画のランキングなのですが、この動画を作成している間に大幅に変わりました。こちらのリストが2024年に投稿した解説動画の再生回数順で、データは12月7日時点のものでした。そしてこちらが、今現在の再生回数順のリストでして、2024年の再生回数最多動画がザ・ボイドではなく、12月18日に公開したレベル9631いた、前を見ろになってました。2024年最後のレベル動画がまさかの再生回数最多を取るなんて思ってもみなかったため、動画内容を急遽変更することもできぬまま、このような形で訂正させていただきました。このような嬉しい悲鳴は、皆様に支えられている証拠であるため、今までも、今現在も動画を視聴していただいている皆様に感謝申し上げます。さて、最後にはなりますが、来年も精一杯頑張って投稿していきますので、2025年もどうぞよろしくお願いいたします。良いお年をお迎えください。